神戸ビエンナーレ2011開催時散策路、ポートアイランド西公園は、兵庫県神戸市のポートアイランド西海岸のウォーターフロントにある緑地公園である。一般公募による愛称は、ポーアイシオサイ公園。ポートアイランドに基地区に移転したコンテナターミナルの跡地、ポートアイランド一基地区西岸の QPC1 から5、バースの海側を再整備し、神戸港、 開港140年にあたる2007年にオープンした。この公園は864メートルにわたって海に面しており、多くの場所から神戸港、六甲連山、神戸ポートタワーや神戸ハーバーランド等を望むことができる。岸壁は船舶の接岸が可能である。公園は2007年に隣接地にキャンパスを設置した神戸学院大学、兵庫医療大学、 神戸宿川学院大学、宿川学院短期大学のキャンパスと一体化しており、一般、観光客でも、大学のレストラン、学食等一部施設を利用可能である。愛称である、ポーアイシオ再公園は、一般市民の応募により決められ、135点の応募の中から選ばれた。2007年6月8日に、ポートアイランド西岸壁発着岸セレモニー ポアイ使オ最公演命名式が開催された。ありがとうございます。